の速度はどれくらいでしょうか？ 1、自転車と同じくらい。2、車と同じくらい。3、新幹線と同じくらい。正解は3の新幹線と同じくらいです。そうです。ぶっ飛んでるんです。くしゃみの速度は一般的に時速100から 160km 程度と言われています。これは新幹線に匹敵するほどの速さです。くしゃみは鼻や喉に侵入した異物や刺激物を体外に排出するための生理現象です。その際、大量の空気が勢いよく放出されるため、このような拘束になります。マスクしましょうね。今回はここまでとなります。それではまた明日お会いしましょう。